飲み終わったカップくらいご自分で持って行ってください。そもそも私は今外から戻ったばかりですし、あなたの気丈の整理まで頼まれる覚えはありません。人を自分の奴隷のようにこき使う新部長に、俺は強い口調で言い返した。社会人としてできるだけ怒鳴らないようにと努めたが、もう我慢の限界だ。俺が会社勤めをしているのは部長の雑用をするためでもストレスのはけ口になるためでもないのだ。俺の声は部署内外に響き渡り、周囲の視線を集めた。なんなのその態度は。部長である私にそんな態度をとっていいと思っているの？まさか俺に怒鳴られるとは思っていなかったらしい部長は、一瞬気をされながらも顔を真っ赤にして声を荒げた。首よ首、今すぐ出て行きなさい。ヒステリックに叫ぶ部長にも、この人をいつまでも自由にさせている社長にも嫌気がさしていた俺は反射的に答えていた。わかりました。喜んで退職させていただきます。おい待てよと誰かが声をかけてくれたが、構わずきびすを返し、俺は早足で会社を出た。俺の名前は斉田恭平。大学卒業後、何か新しいことに挑戦してみたいという思いからベンチャー企業への就職を希望した俺は、畑野フーズという畑野奈美さんが社長を務める外食産業の会社に入社した。大手企業に比べれば資金や人材も少ないが、自分のアイデアが採用されるようなチャンスも多く、日々やりがいを感じながら仕事ができることに喜びを感じていた。入社して数年が過ぎた頃から海外市場へも展開し、会社は順調に成長を続けている。そんなある日、朝礼で畑野社長が見知らぬ女性を連れてきた。立っている様子から来客ではないことは一目瞭然であったが、黒のスーツに緊張した面持ちで前を向いている。年齢は俺よりも上のように見えた。今回、社員の皆さんに紹介したい人がいます。そう言って紹介された彼女は海原靖子と言った。今日から社員として入社するという。彼女は有名大学を卒業後、大手居酒屋チェーン本社に勤めていたらしく、即戦力になってくれるということだ。勤めていたという居酒屋チェーンは、海外にも店舗を持つ有名な企業である。正直、海外進出が決まった頃から既存の社員は激務に追われていた。経験のない取引に慣れない手続きなど、誰もが未経験のことに右往左往しながら取り掛かっている状態なのである。そんな時に社長から新しい即戦力の投入があるとは思ってもいなかった俺たちは、渡りに船とばかりに喜んだ。助かります。海原さん、これからよろしくお願いします。部長も期待にあふれた笑顔で迎えている。こちらこそよろしくお願いします。部署内には安堵の空気が流れ、俺たちも再び指揮を取り戻した。ところが、業務のレクチャー期間が過ぎても、海原さんの活躍は見られなかった。いざ一緒に働き始めると、今年の春に入った新入社員と比べてみても、労働意欲や能力が低いように感じるのだった。いやー、これはめんどくさいな。そのようにぼやいていることも多く、仕事のスピードも遅い。彼女はみんなが仕事の合間に済ませるような雑務に時間をかけ、誰ともなく注意しても全く改善しようとしなかった。
私って丁寧に仕事するタイプだから。そんなことを言って悠長にしているのだった。社長の連れてきた人だということもあり、なかなか強く言えないのはみんな同じだ。海原さんと社員たちは不穏な雰囲気だったが、そんな中でも必死に働いた社員のおかげで、顧客との商談は次々に決まり、会社の業績は上がり調子で、部署内はさらに忙しくなった。海原さんについて、もう誰も文句や愚痴を言わなくなったが、即戦力になる人材という社長の言葉に期待していた分、失望は大きかった。そんなある日、営業周りで一緒になった同僚と雑談をしていた時のことだ。なあ、あの噂知ってる？噂？何の？海原さん、畑野社長の高校時代の親友だったらしいよ。え？そうなの？優秀な人材を探して連れてきたわけではなかったのだと心の中で落胆する。それで今回の入社もコネ入社じゃないかって噂されてる。なるほど。なぜ即戦力とは程遠い人材を急に連れてきたのか。この数週間疑問に思ってモヤモヤしていたことが腑に落ちた。それと同時に社長が俺たちの激務を見かねて探してきた人材ではなかったのだということもはっきりして、ぶつけようのない憤りを感じてしまった。それからというもの、俺の中に社長への不信感が少しずつ芽生えていった。海原さんが入社してから半年ほどが経った頃、部長が一身上の都合で退職することが知らされた。長年お世話になってきた部長には、これまでどれだけ助けてもらったかわからない。それに何より、こんな忙しい状況で部長がいなくなってしまうことに危機感を抱かずにはいられなかった。そして数週間後、部長が退職し、部長の席に誰もいない中、それでも大量の仕事をこなさなければならなかった。新部長には誰が来てくれるんだろう。新しい人材が入ってくるのであれば、何か新しい風が吹いて働きやすい環境に変わるかもしれないと、俺はわずかな期待をしていた。ところが、そんなある日、新部長には海原さんをと考えています。社長から発表された時、部署内でざわめきが起こった。ため息をつく者、マジかと一人ごちる者、みんなが不安の色を示していた。その雰囲気は次第に不満へと変わっていき、社長に後で直談判してやろうかと相談し始める者までいるようだった。しかし、さっそうと部長席に移動した海原さんが言った。この度、新部長に任命されました海原です。皆さんどうぞよろしくお願いします。社員の不満の声は確実に聞こえていたに違いないが、彼女は余裕の笑みでそう言い放った。そして、その日から彼女は部長という立場を振りかざし、態度が大きくなった。俺より仕事のできないあの人が役員報酬もらってるなんてやってられない。何あの態度。部長になったからってみんなにタメ口で命令？飲み物ぐらい自分で用意してほしいわ。あの人、部長命令っていうのが口癖？優先順位なんてこっちの方が把握してるのに、わざわざ他の案件先にやれって命令するのって何の嫌がらせですかって感じ。海原さんは部長になった後、社員に対して横暴に振る舞うようになり、社員の不満は止まらなかった。その上、仕事を把握できていないせいで、社員への指示がちぐはぐなことも批判を招いていた。
斉田さん、俺会社辞めようと思ってるんです。あの部長の下で働くのが本当にストレスなんです。ここだけの話、今転職先探してるんすよね。ある日、ポロッと話してくれた彼は若手のエースで気が利くし仕事もできる人物だ。他の社員と比べてみても忍耐強く、ほとんど不満を言わない彼だったから、俺はそれを聞いて驚いたし、抜けられては困ると焦った。そして、今の状況は俺が想像しているよりももっと社員を追い詰めていて、彼だけじゃなく他の社員にも同じように転職を考えている者がいるかもしれないと思った。これは会社の危機だ。いよいよそう思った俺は社長に直談判する覚悟を決めた。同僚たちにも協力してもらい、数人を引き連れて畑野社長へ直談判することにした。畑野社長、お忙しいところお時間いただきありがとうございます。大変失礼な話になることは承知しておりますが、それでもお話ししたいことがあります。どうしたの？改まって。何かあったの？みんな深刻な顔して。俺はこれまでの海原さんの仕事の様子や部長になってからの態度にまで言及した。社員たちの間で不満が溜まってきていること、辞めたいと言い出す者も出てきていることも合わせて一気に話した。そして一時的にでも他部署の人望のある上司を部長の席に置いてほしいと正直に伝えたのだった。そう、あなたたちの言いたいことは分かったわ。俺たちの緊張は一瞬安堵に変わった。分かっていただけてよかったです。検討していただけるんですね。彼女はちょっとお調子者なところがあるから注意しておくわ。え？畑野社長の返事に思わず声が漏れてしまう。俺たちの訴えを本当に聞いていたのか？あれはお調子者で済まされるレベルではない。俺の戸惑いをよそに社長はきょとんとした顔をしていた。海原さんが部長では今の忙しい時期を乗り越えられないと申し上げているんです。彼女も初めての部長職よ。慣れない部分は多めに見てあげて。それに私は彼女を信じているの。彼女とは女同士通じるものがあるから大丈夫よ。意味不明だ。こっちは仕事の話をしているのにうまくはぐらかされた気分だった。社長、噂で聞いたんですが、海原さんと社長が高校時代の親友だったっていうのは本当ですか？この問いに畑野社長が一瞬眉間にシワを寄せた。あなた、何が言いたいの？親友だったっていうのが本当なら、ひいきしてるんじゃないんですか？確信をついているであろうが、社員としては生意気な意見だ。後ろの同僚たちの息を飲む音が聞こえるようだった。少しの沈黙の後、社長は静かに口を開く。斉田くん、私を侮辱してるの？ひいきなんてしていません。口を慎みなさい。大声ではないが、俺たち社員を威圧するには十分の迫力がある。結局、社長を怒らせただけで何の解決にもならず、俺たちはそれぞれいろいろな感情を持ちながら、すごすごと社長室を後にしたのだった。俺は畑野社長に対して失望したものの、また他の手を考えればいいと気持ちを切り替えて目の前の仕事に集中しようと懸命に働いた。しかし、直談判に参加した同僚や俺たちの様子をそばから見ていた他の社員たちは仕事への意欲が低下し、
辞める者も増えていった。人員が減り、物理的にさばける仕事の量が減っていったせいで、会社の業績はみるみる落ちていき、そんな状況を打破すべく、数名の社員と部長、社長による作戦会議が社長の提案によって開かれた。そこに呼ばれた俺は現状を報告した。以上が現状です。とにかくせっかく決まった仕事が処理できないという状況を変えるべく、辞めた社員の穴埋めのために他部署から一時的な助っ人要員を入れていただきたいと思っております。ちょっといいですか？間の抜けた声が響いた。どうかしましたか、海原さん。二人は目を合わせにこりとした。笑っていられる状況かと俺は心底呆れていた。私、この最悪な現状はすべて斉田さんのせいだと思うんですけど、どうですか？海原さんは同意を求めるように言った。どうしてそう思うんですか？予想外の発言を聞いて俺は動揺していた。だって部署のみんなを先導して私への悪い意見を集めてたそうじゃない？それで社長に直談判までして、あなた部長にでもなりたかったの？そんなつもりはありません。正直な意見を出したまでです。その結果、あなたにそそのかされた人たちがみんな辞めちゃってこんなことになってるんでしょ？彼女はオーバーなくらいの身振り手振りで俺を責めた。人が辞めて業績が悪くなって、それって輪を乱したあなたのせいだと思う。輪を乱すだなんて、そもそも海原さんが部長になってから。やめなさい。今は解決策を考えないと。俺は社長に制され言葉を飲み込む。何を言おうとしたのか知ってか知らずか、海原部長は不敵な笑みを浮かべてこちらを見ていた。この場はこれで終わったものの、この会議をきっかけにして海原部長は俺を敵視するようになった。雑用から掃除、お茶汲みを命じられるなど、俺は海原部長から分かりやすくこき使われるようになったのだ。それは俺が主催のプロジェクトの会議中でも、営業から戻ってすぐでも俺の都合などを無視した嫌がらせで容赦がなかった。まるで召使いか奴隷のような扱いが数ヶ月続き、俺はついに限界に達した。コーヒー冷めたから入れ直して。ここに溜まってるカップも持って行ってよ。ほんと気が利かないわね。じゃあ、ご自分で持って行ってください。そもそも私は今外から戻ったばかりですし、あなたの机上の整理まで頼まれる覚えはありません。社会人としてできるだけ怒鳴らないようにと努めたが、俺の声は部署内外に響き渡ったようだった。なんなのその態度は。部長である私にそんな態度をとっていいと思っているの？首よ首。今すぐ出て行きなさい。ヒステリックに叫ぶ部長にも、この人をいつまでも自由にさせている社長にも嫌気がさしていた俺は反射的に答えていた。わかりました。喜んで退職させていただきます。おい待てよと誰かがかけてくれた声にも振り向かず、俺は早足で会社を出た。ようやくストレスから解放された俺は数日間気ままに過ごした。また新しい就職先を探せばいい。そう思うと案外気持ちは楽だった。そろそろ郵送した退職届が届く頃だろうと思っていた時、スマホが鳴った。畑野社長からだった。俺は躊躇しつつもこほんと咳払いをし声を整えた。はい、斉田です。斉田くん？
あなた、どうして急に会社を辞めたの？開口一番、そんなことを問うてくる。どうして？何を言っているのか。俺は半ば呆れ、黙って聞いていた。それにもかかわらず、社長は矢継ぎ早に質問を続ける。あなたが手掛けている海外とのプロジェクトはどうなるの？ 10 億の取引なのよ。ちょっと、もしもし？聞いてるの？お言葉ですが、私は海原部長にクビにされました。なので、取引は海原部長が何とかするんじゃないですかね。海原が？できるわけないじゃない。彼女は英語が喋れないんだもの。有名大学を出てるんですよね。あの大学なら日常会話程度はできるはずです。それは。社長が言葉に詰まる。そのことなんだけど。それから社長は言いにくそうに言った。みんなにはああいう風に言っちゃったんだけど、本当は彼女は高卒で、確かに有名大学を目指していたくらい優秀だったけど、入学すらしていないし、英語なんてまともに使えないの。驚きの告白に俺は言葉を失った。そんな俺をよそに嘘を告白しておきながら、社長はまた仕切り直したかのように現状の悲惨な状態を訴えた。優秀な社員はみんな辞めてしまったわ。英語が堪能な社員はあなたしか残っていなかったの。本当に悪かったと思ってる。だから帰ってきてくれないかしら。あの取引を潰したらうちは大変なことになるわ。英語が堪能な社員のほとんどが辞めていったことは俺も分かってはいたが、同情の余地はなかった。再三社員からの意見を無視し続け、海原をひいきした結果がこれなのだ。許す義理はないと思った。畑野社長は電話の向こうで何とか俺を説得しようと必死になっているようだったが、俺の気持ちは揺るがなかった。気持ちが通じ合う者同士、頑張ってくださいよ。もう俺には関係ないんで、さよなら。電話を切る。社長にも言いたいことが言えて、なんともすっきりした気分になったのだった。その後、あの会社がどうなったか。しばらくして風の噂を耳にした。畑野社長は人材確保に動くも、散らばった元社員のせいで悪評が広がっており、人は集まらなかったという。そして例の10億の海外との取引は頓挫し、すべて白紙。海外市場からの撤退を余儀なくされ、その後も業績悪化が止まらず、半年後倒産したそうだ。それから俺は再就職先も決まり、元同僚たちと飲む機会があった。あの会社での楽しかった話や腹の立つ話まで、お酒も入って盛り上がった。ああ、そういえば俺も聞いた時は驚いて声も出なかったんだけどさ。何？海原部長って有名大卒は嘘で高卒だったらしいよ。俺もその反応だった。俺他にも聞いたよ。大手居酒屋チェーンの本社勤務って言ってたじゃん。でもパートタイムの事務員だったらしい。驚くべき事実を聞いてももう腹は立たなかった。畑野社長と海原部長、もう一度起業したけどダメだったらしい。今借金抱えて大変みたいだよ。もし海原さんのことを最初から嘘で取り繕わずに紹介されていたら、こんなことになっていただろうか。社長も社員の手前、海原さんを部長にはしなかっただろうし、こうはならなかった気がした。
彼女たちの嘘の代償は意外に大きかったのだなとふと思ったが、もう関係のないことだ。じゃあみんなまた会おうな。店の外に出て互いに言い合い別れた。俺が新しく入社した会社は悪評のないベンチャー企業だ。早速やりがいを見つけバリバリ働いている。元同僚たちもそれぞれが新しい職に就いていた。俺たちはそれぞれの新しい道を歩んでいくんだな。明るい表情のみんなの顔を思い出しながら俺は帰路に着いた。